くそ、この俺がこんな奴らにやられるとは。まさか、バカめ、孫悟空はすぐに生き返ることが。この星にはドラゴンボールと、そいつに頼めばどんな望みだろうと可能に。くそ、だが、これも、はるかこの俺がやられたことを、その二人が、一年、さらに強い戦士の二人。今度こそ、な、そういうことだ。悟空、悟空ってば、お前らしくないぞ。しっかりし、クリリン、死ぬ。マナ悟空、あ、消えおったぞ。そうか、神の、しかし、神様じゃった。貴様らはドラゴンボールを探せ。神のやつとて命をよみがえらせるほどの力はない。だが、その孫悟空の息子はこの俺が。何？嘘だろ。このご飯とかいうガキは訓練次第で強力。1年後にやってくるという2人のサイヤ人を迎え撃つには、そのためにはこの俺が鍛えてやる孫悟空がよみがえったら楽しみに待っていると伝え。その頃、地球よりはるか彼方の宇宙のある星で。ラディッツめ、死におった。情けないやつだ、まったく。しかし、面白いことを言っていたな、ドラゴンボールとか。どんな願いでも叶うらしいぞ。よし、行こう。ラディッツを生き返らせるんだな。冗談言うな、あんな役に立たんやつはもういらん。俺たちがこのまま年老いもせず永遠の命をってのはどうだ。永久的に戦闘を楽しめるぞ。なるほど、そりゃいいぜ。二人はドラゴンボールを使い、永遠の命を手に入れるため地球へ向けて飛び立つのであった。というわけで、修行させたく生身のまま伺ったわけです。どうかエンマ大王様、こやつを海王様のもとへ。あー、なるほど、天国へ行けるもの。わざわざ危険を冒してまで100万キロもある蛇の道を通り海王様に会いに行くというのか。はい、よかろう。そんなに行きたければ海王。ただ、この1億年でわし一人しか通っておらん。結構厳しいんだな。ところでさ、オラのちょっと前に。ああ、確かに来たぞ。あいつは暴れなかったか。暴れた暴れた。あ、強えんだな。おめえと来たが、あのな、
わしはエンマ大王だ。分かっておるのか。要するにすんげえ杖ってことだろ。全然分かっておらんな。だが頭だってよくなければ務まらん。事務処理？よし、わしの仕事を理解できるよう。おら、やっぱりなし。そんな態度では。そ、分かった。最初から素直にしておればいいんだ。まあいい、それでは始めるぞ。うん、正解だ。いろ、ここまで暴れるやつは。よし、正解。わしの方がずっと偉いんだなあ。は、はい、そのと。よし、その通り、正解だ。お前の兄がそうだった。では次。やるの、正解じゃ。一度やったわしの仕事がなく。まったく、誰が。なあ、地球の神よ。それ、まあええわい。次。残念だが不正解だな。え？え？今5問目だぞ。何？ヒーフーミー。あら、ちょっと試した。わしの過ちを見抜けるかと。それが真のゴム。さすがにちょっと厳しい言い訳ですな。ん？聞こえたぞ、チキ。お前が死んだら。お許しください。さすが地獄耳。お前、ギャグのせん。海王様のところに行くことを許可してやろう。お、サンキュー。お前、やっぱりわしを尊敬しとらんの。そんなことねえよ。まあええわい、さっさと海王様の。ではな、頑張るのだぞ。よくわかんねえけど、その海王様っちゅう人に会ってくる。いい加減に目を覚ませ、孫悟空の息子よ。誰なの？いいか、俺の話をよく聞け。まずお前の父は死んだ。少しは覚えているだろう。あの男を倒すために犠牲になったのだ。悟空のやつは仲間がドラゴンボールを集めてきっと生き返らせるはずだ。しかし問題はそんなことではない。ラディッツは何とか始末をしたが、1年後にやつよりもっと恐ろしい仲間が2人やってくるらしい。そうなったら孫悟空が生き返ったところで俺とやつだけではまるで勝ち目はない。お前の力が必要だ。修行で戦術を身につけ、共にこの地球を守れ。切り札はご飯。サバイバル特訓開始。そんな僕なんか全然戦えないよ。ガタガタ抜かすな。この俺が戦い方を叩き込んで最強の戦士にしてやる。分かったな。修行って何を
すればいいの？たった一人ここで無事に生き延びてみろ。6ヶ月経ってお前が無事に生き延びていたら戦い方を教えてやる。じゃあな。